ハンスの方で増やしていたミジンコをもらってきたので、これからこちらを半分ずつに分けて、半分を糸ミミズのいる容器、もう半分を糸ミミズのいない容器の2つに分けて、どのような増え方をするか、実験してみようと思います。はい、左が新しく用意した、糸ミミズのいない方の容器で、右が今糸ミミズがたくさんいる容器です。ここに、半々ずつぐらいこちらのペットボトルに入っているミジンコを入れていきます。はい、入れ終わりました。今はどちらも濁っていますけども、もう少ししたら濁りは晴れると思います。ではこんな感じで数日間飼ってみようと思います。こちらが糸ミミズがいない方なんですけども、それなりに動いているのは見えると思います。音が全然合わないですね、はい、こんな感じで動いている感じですかね。では次、こちらが糸ミミズのいる方なんですけども、こちらでもまだミジンコはそれなりにいるようです。はい、見ての通りですが、こちらが糸ミミズのいない方の容器で、結構なミジンコが湧いています。そしてこちらが糸ミミズのいる方の水槽ですけども、見ての通り全然ミジンコを見かけなくなりました。餌は同じように与えていたので、生まれてすぐのミジンコなんかがおそらく糸ミミズに食べられてしまうのではないだろうかという結論に至ります。前回糸ミミズとミジンコを一緒にした理由っていうのは、餌にする生き物をまとめて管理した方が楽なんじゃないかと思って軽い気持ちでやったんですけども、やめた方が良さそうな感じがしますね。